多種多様なデータを解析することで法則を導き出し、予測を可能にするデータサイエンス。機械学習は AI 開発の中核であり、天気予報やおすすめ商品の提案、医療診断の補助などさまざまな分野で応用が進んでいる技術です。データサイエンスの技術、機械学習概論2でさらに学びを深めましょう。第1回のテーマは識別と確率1です。1990年代、遺伝子読み取り技術が発展したバイオインフォマティクスに SVM が適用され、遺伝子解析のブレイクスルーの一員となりました。放送は BS231 チャンネル、放送大学キャンパス EX。お楽しみに。